はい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 ローゼの勝利、ゲームレブツーなーせーラッサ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 ーロングコンドアニオショーのゲームレブツー生みーローゼの勝利、ゲームレブツーイエーイエーと始まりましたさあ、ということで始まりましたロングコンドアニオショーのゲームレブツー生みー生みいやー素晴らしいオープニングでしたね。まさかおしょうのショーをピックアップするとは、はい、ショーをピックアップするとはショーにガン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 言ってたからなおという字ですね。いやあれいいですね今の音。確かになんかあれどっかで言ったやつよ多分俺らが歌ってたというか。あれじゃんツートラさんのやつじゃん、うん、違うかな。ツートラさんのやつ。はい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 違うかな。え、どういうことはいはいのそのなんでしょそのリズムゲームみたいなやつだよ、うん、はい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 。あ、指さすやつ。そう違うやろ。え、あ、それいや、多分違うよ。どっかで、うん、どっかでそのあれしてたんって、あの歌歌ってて、うん、絶対歌ってたあれ、どっかで。あー、そっか。あれでも、指の時もそのリズムやった気がしたけど、うん、はいはいはいってうん、はいはいはいって。あれ、それかうん。あ、マジでそれっすか覚えてたけど、でもいいリズムです。でも、いや違う、最後にロングアタウスのゲームネームって言ってるから絶対違う。あ、合わせてるんじゃなくて、うん、それはそこだけ使って多分最初から絶対それやと思う何ですかどうしましたそっか何を笑ってるんですか。ということで、はい、お久しぶりです。お久しぶりですね。お久しぶりです、ほんまに。なんと、約2週間空きまして。はい、2週間です。あらまあね、いろいろちょっと体調崩したりしちゃって、うん、空いちゃったんですけど、はい、どうでしたこの2週間は。いやーゲーム三昧で三昧はい今そうか、家にずっといたもんな、まあ、4日目ぐらいから、うん、ただゲーム三昧っつってもリングフィットアドベンチャーしかしてない、うん、いやほんまにリングフィットアドベンチャーしかしてないな。全部三昧ちゃうやん全然。リングフィットアドベンチャー三昧よ。だからじゃあ三昧あれしんどすぎるよあれ三昧やったら。俺やったことあるやんここで、うん、1時間でもあんなヒーヒーってめっちゃしんどい。そうほんま他のゲーム全くしないの。してないの。あの猫のゲームやってたんけど、うん、配信したらあかんから進めれへんねん。あ、そういうことな。そうそうそう。ほんで他のもなんかそんなリングフィットアドベンチャーに劣るものばっかりやったから、うん、劣るもの。そうえ、配信したらあかんの。配信あかんねん、療養中は。あ、そうなんや。そうそうそう、ま、誰が、そこの関係ねえのよ、全く。国が決めてんのそれって。国じゃない、吉本。あ、吉本が決めてるの。国はその決めへんよ。そうなんや。うちは配信はやめてくださいって、そんな注意事項入らへんよ。あ、そう、ないんか。そうそうそう。なんでなんだろうな、吉本。療養中、まあ、療養してないってなるからね、それはやっぱ仕方ないでしょ。あ、もっと休め、あ、しっかり体休めろってことなのか。そう、うん、分かってないな。だからリングフィットアドベンチャーしてたとかあんまり言わんほうがいいんかもしれない。そのよくないし、でもまあ分かってないね、やっぱその心を休めるってこと知らないのね、その好きなことをしてお前、立てつくなって、うん、お前立てついて、じゃあ110周年やぞ、お前立てつくなよ、お前立てついてるわけじゃなくて立てついてるって、その感じは。違う、立てついてない、全く立てついてなくて、その、あ、分かってない分かってないって、とか分かってないなこんな言い方すんでもいい。違う、違う、その立てついてるわけじゃない、全く立てついてるわけじゃないの。立てついてるわけじゃない、ほんまに。いや、だからその、分かってないなと思っただけなんていうの、その、一個の、一つ意見より。それは立てついてるんじゃないよ。立てついてる、全く立てついてないそのい素直に分かってないと思ったから分かってないなって全く立てついてないよ、俺。立てつく気なんかさらさらないし、うん、いいと思うやつが、それを立てつく気さらさらないんだな、うん、ちょっと言い方考えてた方がいい。だからそのやめろとか言わないですよ。そのやっていいだろとか言わない。ただただその聞いて一意見としてあ、分かってないんだなって思ってるだけで、その、ね、110年もやってんのに。そうか俺はもう逆に何とか言うのよ。そんな逆か、逆に110年やっちゃったからもうガチガチになっちゃってんだよ。もうこれ以上もう喋らない喋らない方がいいです。もうそのあてね、枷が
手かせ足かせがガチガチになっちゃってもう身動き取れない状態になってるから110年がね。あで言うとからそうなんかコロナ明けてさ、はい、療養明けて、うん、お前さんまた痩せましたみたいなめっちゃ来たけど、うん、完全にそれリングフィットアドベンチャーのあれやから、その元気なくなって痩せてるわけじゃないんで皆さんご心配なさらず。痩せたは痩せたん、はい、多分気持ちちょっと痩せたんやと思う。え、マジで？体重こそ測ってないけど、うん、その全体的にシュッとなってると思う。俺コロナ終わった後めっちゃ太ったけどね俺。まあお前はな、あ、違うわ、コロナ中は確かに俺痩せてたわ、俺88まで落ちたからなコロナの時。コロナ中な、あのコロナ中飯とか美味しくない時ね。そうそうそう、はいはいはい、あ飯美味しくないの俺だって2ヶ月ついたから、2ヶ月以上2ヶ月2ヶ月ついたからねすぐ戻したけど体重が2ヶ月続いたんや、うん、あ味覚なしの状態が。え、知ってるやろお前2ヶ月続いたか、そっか。いや、なんか2ヶ月以上やで。いや、もう戻ったって言われて、うん、まあ9割ですかねっていう期間が、あ、それが2ヶ月から、2ヶ月から、2ヶ月以上からやね。ほんまに2ヶ月はゼロやで。まだずっと言ってるからだから、いや、今も9割よ、ずっともう戻ることはないんだろうと思うけどどういう時に感じる、その1割の。お刺身。え、お刺身、お刺身、うん、ほう、お刺身がやっぱ絶対前の方が、うん、味分かってた。あ、ほんま。うん、もうなんかね、その魚の持つ刺身の味のあれな、風味ってこと。風味もそうだよ、だからちょっとした生臭さとか消えて、いいやん、生臭さ消えん。いや、俺だからそれが刺身のいいところっていうか、魚の味が、生臭いと言わん、俺それが好きだったというか、その刺身の、うん、臭いのが好きじゃなくて、うん、あ、これ臭くないじゃんとかが好きだったというか。あー、なるほどね、うん、とか、まあ、あ、味わい、甘わいっていうのか、あの甘さ、ちょっとした甘わい、味わいの甘いバージョンの甘わい、甘わいとは言わんねえろ。あ、甘さな、ちょっとしたやっぱお刺身の中にある甘さとか、ね、魚のちょっとした脂身、うんうん、あの辺がやっぱね、うん、感じなくなったかもなって思ってて、まあお刺身が好きなんですよね。はい、好きですよ。ハッピーバースデートゥーユー。どうした。ハッピーバースデートゥーユー。え、ハッピー、お刺身、あれ、お刺身、ゆでまでしたっけ。ゆでまで何も用意しないんですよ。いやいや、そっか、え、やべやべ、いや、ほんまの板前の人が来て目の前でさばいてくれるやつ。え、あれ、北川さん、そっか、俺ちゃんと言えてなかった。ちゃんと言えてなかったってこと。やべやべ、あ、ごめんなさい、曲のみです、今日は、すいません。いや、嘘つけ、もともとやろうとしてたよ。曲のでございます。何やねん、俺が来て。あー、サプライズお刺身の打ち合わせが。ちょちょ、お刺身さ、分からんし、お刺身はよくね、この夜遅くにさ、誕生日のケーキの代わりにお刺身が一万外れる。でも、イケスのまま来たら嬉しいやろ。嬉しい。嬉しいやろ、それは。イケスからさばいてくれたら、目の前で。それちょっと言ってたのに、くそー。それはめっちゃ嬉しいわ。イケスくりな。残念。おかん、何で酒がすんねん。なんで酒の蓋が開くねん、お前、そのタイミングで。誕生日プレゼントはね、はい、あげちゃったんですよね、もう。いや、そうよ、だから俺いつもさ、このゲーム配信中にあげるみたいなのがなってたやん、通例として。なってたか、まあ、いつも時期がかぶってたからそうしてただけやったんやけど。あ、ほんまに。でも今回は俺の療養中に迎えてしまったから、うん、開けたら俺、早を渡してあげなと思ってたから。いや、別にそんなこともないけどね。早渡してあげな、早渡してあげな、うん、早くこれを家からどっか行ってほしいっていう。どっか、それやんか。それが一番強いやん。重くて硬いやもん。いや、違う、硬さは分からんやろ、お前。箱だったね。重くて硬い。中身の硬さ。箱が硬いねん、もう。箱硬かったけど、でもめっちゃ嬉しかった。それ言った？もう。言ってないか。言ってないんですよ。だからちなみに今日のこのゲーム念仏まで撮っとこうと思って、うん、言ってないんですけど、はい、じゃあ何をくれましたか、発表してください。ランドセルです。違います。違います。柔らかいだろ。高い、ね。高いけど。高いね。最近のランドセルはめっちゃ高いよ。天使の羽とか入っててな。むちゃくちゃ高いですけど。天使の羽とか入ってて。天使の羽とか入ってて。あれほんまに入ってるんじゃないだよ、羽。いや、ちょっと知ってる。そういうブランド名。分かってるよ。分かってるよ。え、天使の羽が入ってるんじゃない？入ってるんじゃないだろ。天使の羽が入ってるんじゃない？背筋ピーンのつなって。そういう名前やから。あ、そうなの。実際に天使の羽をもぎ取って入れてるわけじゃない。天使おるって思ってないって別に。このように、この残酷なように残酷なように、私が挙げたものですね、はい、水中ドローン。そうなんですよ、うん、水中ドローン。正直ね、もうこのパッとね、箱を見た瞬間に僕は分かりました、うん、なぜならその YouTube とかで釣りの番組見てたらめっちゃ出てくるんよ。いやいやいや、うん、間違えてたよ、お前。間違えてた。最初パッと箱を開けてみたら、うん、魚群探知機って言ってたよ。一発でそれやったやんか。分かってなかったじゃん。魚群探知機、あ、じゃあそれで
言うと、もうそ一緒やん。もうだって、水中にドローン飛ばして見るんやから、魚群探知機と一緒やん。そんな的なんじゃなくて、うん、あれ生で、魚群探知する。生で魚群探知するのが一緒って、それは。魚群探知機一緒一緒。そっかそっか。うん、だ水中ドローン、水中ドローン、かっこ魚群探知機よ。そうでしたね。そうです。まだ使ってない。もちろん、まだ使ってはないんですけど、うんもちろんね、うん、あもちろんというか、あでもさすがだから、福岡で釣りしたけど、うん、持ってはいけねんし、まあ、結構重いもんな、うん、あれでもね、あります、使うところえ正直、はい、僕の予定の中に、うん、最高の予定が入ってます。まさかお前ええーあの、うんまあ、なんか彼女 か, なんかまあ女の人家呼んでお風呂浴槽入れて、うん、それをお前水中ドローン動かして見えるやつだろ。どんなエロイベントどんなエロイベントやん。最高の予定だ。最高の予定どんなエロイベントやんお前。それめっちゃええやん。で暇も結構長いからリビングから見れる。マジで、ね、それでオプション OK のデリヘルみたいなないそれ。OK のデリヘルでな水中ドローン、OK、オプション水中ドローン水中ドローンまでチェックついてる人は OK よ。それは持ってでもカッコ持ち込みってなるけど店には置いてないから。店あったらいいよな。店あったらいいのに。めっちゃいやでも1回で飽きると思うんだよ。結局そういうなんか楽しい系のな楽しいとエロってあんま結びつかんからな。もうええわっていう。えこの手じゃなく、うんいつ使うんですか。当たり前やろ、そんなイベントじゃねえよ。いやそう、でも一回釣り行く機会がちょっとありまして、今後うんその時にね、もう今回は今までで一番多分、うん、なんて言うんだろう、いい場所って言ったらよくないけど、うん、なんて言うんだろう、その本格的な本気のしっかり釣りという感じだね。しっかりとした釣り、しかも、うん、期間も、うん今まで一番長くなると思います、その時間ね。おなるほど。だからそれの時にもう使うのが楽しみでしょ。うん、いいね。あのなんかね、ちょっと、うん、説明書とかがちょっと少ないみたいなのも書いてあったから、あ、なんかそういう風に書いてる人もおったから、あーってことは一回、うん、まあ女性こそいらんけどお風呂で一回やっといた方がいいかもしれない、うん、ある程度あ、なるほどね、うん、動かせるようにしといた方がいいと思う。多分ちょっと難しいらしい。あ、じゃあお前来てくれよ、そのん女性の代わりに。え、俺の袋入れよ、そういう風に入る。それは配信で。それはお前なんか、それはお前チンチンの方がトリガーやると思うけど。ちょっと配信で。それモザイクかけるけど配信で一応その。なるほどね。お前水中ドローン生配信。うん、生配信。うん、生配信あかんよ。そっか、もう行けたら行くわじゃあ。いいね。楽しみ予定で。楽しみということでね。36歳。違うってだから。なんで毎回ちょっと間違えんの。何歳言ったっけ、ごめん。34。あ、34です。34よ。なるほど。3しよう、だから、カツラの。3し3ですよ。いや、もうなりましたね、そのカツラの3しか、そっか。カツラの3しに。俺が何歳今。あんたが32か ?2 か今。そっか、この期間だけ2歳差になる。2歳差なんね。で、覚えとこう。うん。うん、この期間だけ。夏から冬にかけて2歳差になる。うん、覚えたことも何回目やねんこれ。マジで忘れる年。いやお前1回やろ。32歳のそう考えると若いねあんた。おめでとうございます。ありがとうございます。おめでとうございます。いやありがとうございます。ありがとうございます。すごいね、はい、いろいろね、いろんな方にプレゼントもらいまして、うん、え、あ、もうそれはもう、あ、何これ、え、お菓子会のじゃなくて、あ、お菓子会ないですか。お菓子会、お菓子会の、はい、ちょっとあの甘いやつを。おお、あ、これもですか。はい、あ、なるほど。じゃあ、いいやつ。あ、今回ね、なんとお菓子会にもなっておりまして、はい、今日もお菓子会でちょっとお菓子も紹介していきますんで、はい、すいませんね、はい、ゲームちょっと久々なんで私たちもね、喋りたいんでちょっと。そうなんですよね。はい、まず一つ目、はい、塩バタカマン。塩バタカマン、カマンベールのカマン。あ、カマンベールのカマンか。さっくりとした食感の塩バタークッキーにまろやかなカマンベールチーズクリームをサンドしました。もううまそう、文章だけで。うまそうね。いや写真もいいな、シンプルで。塩バタカマン、知ってる人おんのかな。塩バタ、お、塩バタカマンっていう人もで、音聞いてもらおう。袋の音おい、あ、個包装ですよ。いいっすよ、個包装、個包装。いいけど、すげえ。ゲームの時にいいけど、個包装。個包装ですよ。ありがたいけど。いただきます。あ、おいしい。あ、結構知ってるな、みんな。え、有名塩バタかま。結構知ってんで。塩バタ、めっちゃおいしいやつとか。うまっ。塩バタかま、うまいよ、レっていうコメントもありますけど。うまー。あるけど、レになるやつとき。うん。
うんうんうん、有名です、有名、うーん、有名、有名、有名です、有名、あ、有名です、なるほど、おいしい、初めて聞いて買ってみようとっていう声もあるんですね、うん、いただきます。あ、結構バター、あのあれね、クッキー大きめの、うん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 、あ、これね、おいしい、コーヒーにもお酒にも合う感じの、うん、甘じょっぱい感じで好きですわ。めっちゃうまい、甘じょっぱいものが一番好き。え、めちゃくちゃうまい、ほんまに甘じょっぱいものが好き、うん、これもうちょっとクッキー薄くて、うん、あのチーズ厚めだったら俺めっちゃ好きだったかも、ほんまにマイナスってこと。マイナスってこと、めっちゃうまいけど俺の好み的にね。あー、なるほどね、めちゃくちゃうまい。クリームの、うん、クリーム好きやもんな。チーズがね、生クリーム好きよ。美味しい、クッキー好きにもたまんないじゃないですか。うまっ、いいね、クッキー美味しいね。うん、うん、さらに今日はもう一つあります。はい、何でしょうか。なんだこれ、うん、ツルフェース、トラフ、トラフェス、なんて読むのこれ、ゲート、これで分かる人おるかな、俺らのゲートアクス、アクストラフェス、ゲートアクス、ゲートアクス、アクストラフェス、ボルミッチ、えブル、ボル、ブルモ、ブルミッシュ、え、あ、ブールミッシュか、ブールミッシュや、ブールミッシュ、ブールミッシュ、シトロンだってこれ俺の、んゲートアウクス、アウクストラフェス、カッコシトロン、うん、ゲータレードじゃない、ゲータレードじゃない、もうおかしこらでもいゲータレード出すわけないやろゲータレードって何よ、ゲートレード、ゲータレード何それ、ゲータレード昔の、うん、あのスポーツ飲料みたいなやつで口がでかい、口がでかいやつ、ゲータレード、口がでかい、え、知らん、ゲータレード、ゲータレード、知らん、え、もしかして俺がずっと飲んでたやつ、知らん、ゲータレード、いや俺もしかして俺そういえばあのあれの名前知らんなと思って、うん、もしかして俺がずっと飲んでたやつ、俺もずっと飲んでたやつ、ちっちゃい頃だ、ちっちゃい頃知らんっつったんだ、うん、あ、違うわ、全然違った、違うよ、これエネルギー、ちょっとこれやろ、こっち、これやろ、これ、あ、これ、これ、あ、でも見たことあるわ、これがゲータレード、ゲータレードは知らんわ、何飲んでたの、え、飲んでたの、駄菓子屋にあるさ、30円ぐらいの、うん、あのナイロンの袋に入った コーラとか味とかある飲み物、はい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 、で、みんなこの正規の入り口じゃなくて、うん、後ろの方を歯でカッて穴開けて飲むやつあれ、うん、あれの名前がゲータレードなわけないやんちっちゃいから気にしてなかったけど、もしかしたらゲータレードかなって、いや知らんかったからさ、そのあれ、そういうジュース、俺も飲んでた、それは、うん、ゲートレードかなと思って、シャーっつって、シャーっつって、ちっちゃいやつだったらな、そうシャーっつって、シャーっつって、箱が開きません、これ、え、みんな分かったのこれ、結局、ブールミッシュのゲートアークス、アークス、トラス、トラフェス、トラフィス、なんやろ、トリフ、あ、これはトリフか、あ、これ名前違う、トリフや、ゲートアウ、アウ、マロン、ほらクリアじゃ、だからそれ、あ、え、じゃあこれ味ってこと、トラフェスは、これはトリュフケーキって書いてある、シトロン、シトロン、何だったんじゃ、シトロン、あ、あれシトロン書いてない、シトロン、それシトロンかな、あ、これって同じ味ってことか、トラフェス、トラフェス、どんな着方してんの、ここ、あー、これは、あ、カップケーキやん、カップケーキ、すげえカップケーキやん、私はじゃあこのレモントリュフケーキの方みたいなんですね、あ、ぽいぽいコメントだった、ガトー、なんて今、ガトー、そう、AUX、そう、ガトーオトリュフ、フん、ガトーオトリュフさんのガトーオトリュフではあって、ガトーオトリュフっていうんや、これガトーオトリュフ、これだからゲータレードっぽいやつが、うん、ガトーオや、うん、ガトーオトリュフじゃない、え、でもガトーオークス、オークストリュフになるって、オウなんじゃ、だからそれオウ、オウ、オウ、じゃあ私はこのシトロンかレモントリュフケーキいただきますわ、うつ出しまーす、マット、マロン行く、俺ガトーオマロン、うん、うーん、うん、うん、うわ、しっとりびちゃびちゃ、あ、よくねえコメント、おいしい、よくねえコメント、カップケーキパサパサやけど、もうこれしっとりびっちゃびちゃ、うん、めっちゃおいしい、お前さ、おいしい、よくないでびちゃびちゃ、なんか私はね、うん、マロン味いきます、うん、あ、中に何か入ってる、中いける、え、宝物みたいな箱が、宝物、何それ、うん、チョコ、これトリュフか、トリュフチョコか、結構高いのかな、うーん、すごい、すごい仕組み、
いただきます。俺マロンだよ。チョコや。どうやって食うのこれ。チョコ。え、どうやって食った。こう。剥いて。剥けるのこれって。マロンそれ。マロン。うんうん。ガトーをマロンやね。うん。うん。あ。すごい。おいしい。そのマロンの格言にも入ってるようですよ。マロンの格言？あ、しかもこれはチョコじゃなくて、うん、マロングラッセが中に入っております。マロングラッセって何？マロンをなんか、うん、テロテロにしたみたいなやつ。詳しいな、うん、俺マロン好きだからめっちゃうまい。モンブラン大好きなんですよ。あ、そういえばうちの兄貴がうんカヌレ作ったし、うん、今度挑戦状のように送ってくるわ。誰、どういうこと？俺ん家にできたやつ、うん、あ、カヌレ、カヌレ好き好きって言ってるけど、うん、俺のカヌレ食べてみようみたいな、うん、へぇ、その感じで送ってくる。食べてみたい。渡すわ、まあ、難しいからな、カヌレは。あ、うん、北川さんがお酒飲んでる。うん、飲んでる。うわ、北川さん、北川さん元ないから。これ見ちゃってくださいよ。ワインを売ってます。これ見ちゃってくださいよ。いいですね。僕はね、北川さん用意してくれてたんですけど、お酒、うん、今日は飲みません。あれ、どうしたの？ベロベロになって、うん、ね、アーカイブを消すというところまで行っちゃったんで。ほんまな、ちゃんとせなあかんで。お前や、ほんまに。お前もや、ちゃんとしてくれな。2人ともや、あの時ゲームしていこう。はい、ということで、はい、もうゲームに入りましょう。久しぶりの来ました、ときめっこメモリアル。どんな方がいいっちゃう。ときめき、ちょっとわざと、なんか癖づいてない、もしかして。ちょっとだけ癖づいてるはいるかもしれんけど、でもその ほぼほぼ前舞台噛んでない、何かしら。なんやろな、もう、うん、噛むということに抵抗がなもしかして、うん、受け狙いでやってる。いや、受けるわけないよ。ほんまに大丈夫どうやって噛むね俺、受け狙い。だって前エンディングでちょっと時間余ったから、なんとか噛んでだけで時間伸ばしてたよ、ね、だからあの時変な感じになった。噛んでじゃないよ、噛んでじゃなくて、とりあえずみたいな。だから今日はみたいな、ゆっくり喋ってなって。ゆっくり噛んでたよね、ゆっくりだから喋りながら。ゆっくり喋って噛んだだけよ。でよくないっすよ、やっぱ気をつけてから。ちょっとね、慣れすぎたかもしれないですね、噛むことに。はい、噛み慣れしたか。雷。さて、ということで、今回やっていくのはときめきメモリアルガールズホームですね。ガールサイド。ガールサイドホーム。はい、ホームは入ってないですよ。え、ホームどっから出てきた？ホームはなんか前から言ってるけど、前から言って掘ってるけど。ホームはフォースじゃないですか？ガールときめくメモリアルフォースってこと？ガールズサイドフォース。ガールズサイドフォースか。ホーム入ってないんだ。さあ、だいぶ前なんじゃないですか。だって、ね、先月に一旦やめますって言ったのに、うん、やってるわけですからね。そうか、そうです。先月やってないのか。はい、一旦やめるって言ったけど、うん、今月あなた担当だったので、うん、何やるかと聞いた。何終わりだったかな。あ、いくくん誕生日がありましたね、2週間前、ま、いくくん誕生日に、そうや、俺の好きな食べ物ランキングがあったよ、200位まで。うん、カップケーキ何か覚えてる？カップケーキ89位。違うけど、まあ近いけど。何やった？100位。あ、100位ぴったり。おー、嬉しいよ。じゃあ100位ぴったり。それで覚えてた。100位カップケーキ。いくくん誕生日何あげたっけ、うん、何あげたっけ、いくくん誕生日。てかね、今日、うん、それこそなんかさっきサムネでさ、うん、キャラクター乗ってて、はい、で光ってるやつと光ってないやつがいたんだけど、うん、光ってるやつを狙ってるってことやな、さっきなんか一応候補に入ってるってだけ。あ、白羽大地くん、風間亮太くん、柊、こっち顔が、矢之助ね、でもほぼ白羽大地よ、ほぼ。せや、うん、大地のお兄さんに会ったんじゃなかった最後。え、大地のお兄さん。大地のお兄さんですよね、確か。大地のお兄さん、それっぽいね。で、あと、知らないキャラが3人いたんですよ、さっきの。おった。それは完全なるネタバレです。あれはまだ会えるかわからない。完全なるネタバレです。でこのままだってもう 1年終わるわけやから、はい、もう会わん可能性もある。いや、そんなことないですよ。
全然あると思う。で、本田育君は真っ黒なんだよな。狙ってないっていうか。本田育君はもう無理。だって誕生日プレゼントは失敗したもん。本田育君狙ってないよな。さあ、まあ、じゃあほぼ白羽大地狙いということで。一旦寝るか。ほぼカラカネ大地の。ほぼ白羽大地。ほぼ。やめてくれ。カラカネ大地の名前だ。ほぼカラカネ大地ですけど。さあ、どんどんちょっと進めていこうかな。そうだ、風間君から帰りに話があるって言ってたんだ。え、何かあったのかな。え、今ごめんなさい、どこで言ってんのこれ。 何年の何月。2月です。1年2月。おー、もうそろそろじゃあ新旧だ、はい、おー揺れてる。めっちゃかっけえやん、やっぱこう見ると話してる。ちょっと待って、今この大画面でさ、うん、この風間くんドン、うん、でちょっと揺れた感じ、うん、で腕組んでる感じ、はい、絶対キュンジにした子いっぱいある。キュンジにもうその時止めてまで言いたかったのか、うん、いやだって俺がだってキュン今キュンってしたもん。え、キュンってしたん。した今のこんな急に大画面でこう、うん、もうしかも距離も至近距離で、いや、こんな歩くの遅いやつにキュンってしたん、うん、ほら、止まってたらかっこいいとか止まってたらかっこいい。え、キュンジにしてる絶対みんな。話とは何でしょうか。この間のチャリティーオークション。めっちゃ動くな、何やこれ。んこの間チャリティーオークション覚えてるか。あ、してた。ハンマーマスターみたいなやつ。ハンマーマスターだだん、何万決定ですみたいなやつを司会やってたやん、チャリティーオークション。ああ、そう、司会やってたな、なんか。そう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 、うん、覚えてますよ。覚えてるよ、どうしたの。ギリギリ覚えてる。最初司会してた。うん、どうしたん。本当すごかったね。それはいいんだけどさ。すごかったなって。めっちゃ動く、何これ。それはいいんだけど。おい、ちょっと待って、イケメンパートやんこれ、風間くんの。めっちゃ動く。会場にいたお客さんがさ、うんうんうん、俺にまたオークションの仕事を頼みたいって言った。おー、お客さんが。スタッフじゃなくて。すごいね。なんでお客さんで頑張ったらやりたいやろ、開催したい。ていうか違うよ、ただイケメンに会いたいというか、お客さんが。なるほどね。あの司会の子かっこいいってなって、多分司会が上手いんじゃなくて、まあ、上手いかもしれんけど、まあ、でもかっこよさも絶対あると思うで。やってみたら。そうだな。あれ、あんま乗り気じゃないかな。まあやっぱ会場まで行くのがな、ちょっと時間かかるから。前日に出発しないとダメなんだよな。キャリーケースで行かなかったから。タクシーの出してもらえや。少しでも背中を押してあげるといいな。背中を押してあげろ。あ、背中、お、今じゃねえよ、背中、お前違うって歩くときや、お前背中。今じゃねえ。背中を押してくれんの。おー、背中を歩くときに。歩くときに。すげえ。なんかめっちゃ動く、すごい。お前背中押したら背中押してくれるのか。うわ、今すごいね、これ何も知らないのにめっちゃ動いてるところ。ずっと動いてる。風が結構それ風。これはかっこいいんじゃん、ちょっと。いや、めっちゃかっこいい。だからちょっと、しかもなんかさっきはうつむいてたけど今笑ってるから。これはかっこいい。オークションでイケメン、いろいろな品が見られるのは好きだし、うん、うん、そうだな。俺の考えてること伝えて、うん、考えてること、それでもやらせてもらえない。なんだろうね、考えてることって、うん、なんか意味深やな。分かってもらえるといいね。また風間くんが司会する姿が見られたらいいな。風間くんのことも好きだな。おー、風間くんパートでしたね。はいはいはい、かっこよかった、めっちゃ。そうだ、風間くんから帰りに話があるって言われてた。あれ、ちょっと待って、怖い。エンドレスエイト、エンドレスエイトみたいになってる。やばい、どうしよう。やばいぞ。風間のエンドレスエイト。なに。別件になってくれ、頼む。お願い、別件になってくれ。お前、チャリティーオークション。嘘でしょ。あれをさ、お前、何、ちょっと待って。あ、でも、寒いな、ごめん、ヒールだ、もう行こう。俺らの前、1月、2月ですからね。いや、そうだけど、めちゃくちゃ寒い。話はあったんでしょ。なんかあったんでしょ。アウターなしですもん、アウターなしよ。さっきまであったけど、え、うん、並んで寒さに耐えてたら。え、並んで、もう忘れた。何並んでたん。並ぶ。あ、この土手が開くの。土手待ち。土手に行列ができてたから。めっちゃカップルに人気の土手なんだ、じゃあ。確かに。そのすごいシチュエーションとしてはいいけどさ、この雰囲気だって。土手待ちしてなあかんの。すごく寒いみたい。で、少し震えてるかも。土手待ちするから。え、まさか。で、行ってやっていいんじゃないですか。背中だ。じゃあ背中じゃねえって、今日は。おい、あ、最悪。悪ふざけすごいよ。もう一回次チャンス。手やで、手。いや、これワナっぽいけど、そんなすぐ手。ワナじゃねえやろ、絶対手じゃない。ちょっと待って、これどうなって。ん、あ、いや、左手なんっけ。寒い時はほっぺたじゃない。
ぺたなんか今やるほっぺたこう手でピャーってやるやつ、あれは冷てえやん、あれ好きやで、ね、ここやあれ冷たいやん、あかわいそうかわいそう、ほっぺた触るそんなリアクションめっちゃかわいそう、永遠に続くんで正解するまでエンドレスイート、じゃあ手ちょっとなぞってみる、うん、もうこっからちょっと手入れる感じでいこう、え、どういうこと手入れ、あ、え、そっから手入れるの、やばサンキュー、あ、サンキュー、引っ張ってくれ体がカッチコチに固まって立ち上がるん、絞れたかじゃねえわ、絞れたじゃねえわ、絞れたやめろあ、サンキューってあ、サンキュー、引っ張るぞ、大丈夫か、よいしょ、よいしょ、よった、ん、どうなった、お、お、え、嘘やん、ん、もしかしてラッキースケベ、うわあ、なんか、あったまったな、綺麗な受け身取っただけ、綺麗な受け身取った、なんかあったまったな、え、なんだこれ、いきなりこんな、めっちゃいい感じになってるやん、風間くんと、重ねて風間くん。ゲームがその本編に戻そうとしてくる感じ、うん、だから風間くんルートには入りやすいんだ、うん、あれ、あ、矢之助くん、矢之助くんニックネーム、お前ニックネーム成功したことないんちゃう、成功したことないかもしれない、うん、やーさん、やーさん、矢之助のやー、すみません、すみません、その呼び方はどういう狙いでしょう、わかんわ、ではもういいかな、別にダメだわ、こいつ興味ないからな、見当不快に見えてきた、ちょっと待って、ん、え、これ巨大ハイザの前からあった、どこ違う、あの拷問の両サイドに巨大ハイザ置かれて、あった前から、ここよ、ここ前からあった、これここ前から、アップデート来たんか、なんかあったよ、アップデート来たんかな、あったの巨大ハイザ、巨大ハイザのあった、届かんやろ、あ、バジしてる、いいね、ちゃんと大地がおるから、あら、2月、うん、6、6ちゅうことは、なんか何もイベントねえ日、バレンタインですよ、そうそう、ああ、なるほど、そう、あ、ほんまだ、やっぱり、どうしよう、バレンタインあるじゃん、バレンタインまでに私は何をしたらいいんだ、うん、バレンタインまでに私は何をしよう、難しい、いや、ショッピングじゃん、電話や、あ、電話ね、いいね、いや、でも、さ、第一ないんや、第一ないんや、ここにはでもできへんもんな、やめるということしか無理やもんな、多分そう、無理、どうにかして電話をゲットせな、まあ、風間くん行く、まあ、行かんか、え、行く、どうする、俺はなんか、まあ、多分デートもしてほしいかもしれんねんけど、うんうん、ほんまに大地と行きたいから、もちろん大地行きたいよ、行きたい、うん、でもちょっとキープというか、風間くんをキープなんて、うん、するんだ、じゃあこれはやっぱ一応配信やからね、配信上でその偽装の恋愛をするってこと、いや、そのなんていうの、ガチのものを見せるんじゃなくて、デートとか全く見れずに終わってもしゃあないやろと思って、でもみんなそういうもんでしょ、うん、人生って、確かにな確かにな確かに、いや、ほんまやったわ、じゃあ風間くん貸されたし、うん、か、矢之助に一発、矢之助行ったことないからデート一回行ってみるのもありかもしれない、デートでなんか違う一面がちょっと決めつけすぎてたかもしれない、うん、矢之助は、ちょっとじゃあ矢之助とちょっと向き合ってみようか、矢之助はだってさ、うん、振った理由というか、うん、ダメになった理由が、うん、確か思んないみたいな、めちゃくちゃ思んないっていうのが、 でもそれが、うん、もしかしたら実はそんなことないかもしれない、なるほど、ね、決めつけすぎてたかもしれない、そっか、うん、いいよりです、あ、どうもいいです、うん、ええ、それで何かどうでしょうか、何かほんまにめっちゃケントのキャラみたいに見えてくるんだよな、もうほんまにあの、冴えない人だケントの確かに冴えないイケメンやから助かってるだけで、そうそうそうめっちゃ冴えないかもしれない、ええって、すげえケントの声が、あ、デート、うん、行っちゃってますか、あ、でもバレンタインデートは外れるんだね、無理なんだね、じゃあ、うん、あ、この祝日行く、いいよ、11号か、11、建国記念日どうですか、うわぁ、どこにしようかな、喜んでほしいな、冴えないやつやから、うん、あんまり、なんていうの、陽キャが行くとこは行ってもしゃあないで、逆に、行ってみたら変わるかもしれないね、遊園地とか、普通に、まあ、見てみる、遊園地ちょっと行ってみよう、確かに、これで思んなかったらもう絶望的やもん、2月11日に遊園地休み行かない、二と一に遊園地休みに行かない、急に誘われてお、開いています。開いています。なんかテンション上がってないな。
じゃあ2と1にバス停で待ってるね、うん、バス停でね。はい、はい、当日お待ちしています。当日お待ちしています。やったー、早く2と1来ないかな。2と1あっさり、あっさりいけるもんか。まあだから、うん、こっちに交換はあるみたいね。運動してこう。いいよ。でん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 。あれ、あ、みちるだ。一緒に帰りましょう。いいよ。みちる。いいよ。みちるかわいい。マリー、あの、花椿兄弟以外の友達おらんのかな。ねえ、マリーは。もうすぐバレンタインだけど。ここで用意できるの、バレンタイン。わかってる？わかってる。わかってる？何？うん、うん。女の子からの恋の一大イベント。はい。うん、だから。うん。だから。みちるはどうするの？私のことはいいの、うん、マリーの恋、私たち姉妹に応援させて。え、どういうこと？応援してくれるの？ね、うん、マジバレンタインかどうした？あれ、何もなかったなんやろ。え、どうだったの？まあ、バレンタイン4、うん、なんかせえってことじゃん。この休日になんか買いに行けるとかない？用意というか、とりあえず今日はデート行こう。あ、今日はデート行こう。2と1ですから。13巻のか、次また。次13巻一応あります。はい、デートに行く。お、あれ、あ、服装ね。 あ、でも結構買ったよな。袋ワンピースにこのコートですね、うん、ああ、いいじゃん。いいんじゃないですか、これで。あ、他はないの？なんか2月ですか。今他はもう全部終わってます、うん、普通に。終わってはねえ、別に。このレザージャケット、うん、にライダースかな。ライダージャケットにワンピース、ワンピースにトラ柄のあれ、うん、のセットが2つあります。なんで2つあるの？そのセットが2つある。え、他のコーデ、マイコーデの他なん、どんだけあるの？ん、マイコーデは、うん、まあこれはね、まあ、最初初期の方の、うん、で、このガンゼメの、ガンゼメすぎるって。下スポンポンのもうそれ分かる、あれを下に履くっていう。タンクトップとファーだけの、あのファーを下にしてるっていう原住民スタイルみたいな感じで。いや、だから、ね、それは夏やん。でも夏じゃなくて冬。これあ、これ冬これあったんだ。シックって、何がシックや。いや、だから別に俺今見たら別に悪いと思うんけどな。何がその笑うんよ。ファックシックや。ファックでもええもんな、別に。よくねえよ。ファック、え、めっちゃいいけどね。どっち、これ。いや、それいいけど、まあまあ、でもそれやってたもんね、昔。あ、他は、あ、でもそんぐらいか、もう。セクシー。え、あ、これさっきのやつか、ライダージャケットですね。いや、かっこいい、かっこいいじゃん。あ、その2つどっちかやな、だから。こっちいいじゃん。シックと上何やったっけ。ファック、セクシーか。うん、ありはありやけど、セクシーも。いや、うわ、どっち行くかやな。あ、でも確かにセクシーは、うん、矢之助に合ってたかもしれんな。矢之助はセクシー好きじゃない、うん、シックの方がいいかもしれん。 100% 童貞やから100% な。よし、これでいきます。いや、でもこれ可愛いんちゃう、結構、正直。遊園地初めてだ。おい、遅れとるかな。おい、え、遅れとるかな。遅れちゃった、もうノータイム遅れ。これ印象悪いんちゃう。お、わー、ライダースおそろいやった。危なかったね、だから。レザージャケット だから危なかった。よかった、こっちで正解だったよ。レザー時期だからおそろいになっちゃってたから。大丈夫、これ2月やで。むっちゃ怒ってる。2月めっちゃ寒ない、これ。めちゃくちゃ目つき悪い。遅れそうなら事前に連絡。ほうれん草は大切ですよ。何、左肩に手よ。どうしました？なんで左肩でやった？ここ痛そうやな、多分左肩行ってあげようか。痛いの？いや、だからお前怪我しようと責めんなよ。大丈夫？お元気そうで何より。 お元気そうで何より。店長上がってると思ってる。素敵です。素敵です。何が？え、その服装のこと。お、え、だからそうなんだよ。初めて褒められた。めっちゃ、あ、え、ちょっと待って。ん、女の子ってさ、うん、服装褒められたらこんなに嬉しいなあ。嬉しかった今。こんなに嬉しい。なるほど。服装褒められたら。おお。もっと褒めていかなあかんな、服装。褒めていかなあかんな。うん。今日なんか北川さんいいっすね、それ今日。いいっすね。白シャツそれ。なんか。こんなんで僕。めっちゃ似合ってますね。いいっすね。うん。あ。何？もう。うん。え？もう。オッケー。お前。褒めろや。やっぱ女の子褒めてかなあかんわ。嬉しいね、やっぱ。スタッフさんの服装捕まえてさ、うん、パジャマみたいで可愛いとか言ってる場合ちゃうな。誰の時それ。え、誰の時言ってた。誰っていうか、なんか俺は誰っていうか、まあやめちゃったけど、うん、おばあさんだったかな、なんか誰かが着てたやつに、なんかそれ パジャマみたいで可愛いなっつったら、うん、誰か横におった芸人に、うん、めっちゃデリカシーないっすねみたいなって、うん、それで気づかされた。そうか、パジャマみたいって嬉しくねえよなって。
そりゃ怒ってたんじゃん、ちょっとそれは怒ってたんじゃん、なんか嫌そうな感じ出してたんじゃん。だってそんな感じ出す前に速攻で誰かに言われてんだから俺。ああ、なるほどね、パジャマよくね、嬉しくねえよな、確かにすごい、うん、最悪すぎるって言ってきてる、最悪すぎるそうなんや、もうむずいよな、ほんまに日本語って素敵な色合い、めちゃめちゃむずい、ちゃんと可愛いと思って言ったのに俺、色合い褒めてくれてる。あ、流行色押さえてたんだ、私たちさ。あ、そっか、グレーや、ほんまや、グレーやった先生、だからやわ、流行っているほんまほんま、うん、あなたに合ってるのがいいんです、うん、お、めっちゃいいこと言うやん、やった、ひらひらに褒められちゃった、ひひひひ、あれみんなの期待感で満ちています、みんなの期待感で満ちています、僕たちも楽しもう、さてどこからどうした、いや、ちょっともうえ、んみんなの期待感で満ちていますなんて、うん、一生言わんし、そ遊園地行ってさ、え、お前遊園地行ったことある、遊園地行ったことある、うん、ある、違う違う、落ち着いて考えて、今2人でデート来て、遊園地着いてる第一声が、うん、みんなの期待感で満ちていますってさ、お前遊園地行ったことある、頭おかしくない、マジで、いや結構行ってる人おるんだよ、おらんやろあ、みんなの期待感で満ちてる、なんでみんなの期待感が、みんなの期待感で満ちてます、目に入ってくるな僕たちも楽しもう、じゃあ頭おかしいってこれやっぱ、頭おかしくて、お前さ、だからそういう、なんか普通のノーマルな恋愛もええけどさ、うん、こういうちょっと変わったこと言う人がおもろかったりするんやって、ほんま大丈夫、俺は今んとこめっちゃポイント上がっていってるで、ほんまに、ここでさ、お前2人聞いて考えてな、うん、それちゃんと、いやほんまに、例えばここで矢之助がさ、うん、なんか、あ、面白だ、面白そうだね、何から乗るとか言うセリフだけやったら全然面白、うん、全然面白くないというか、普通すぎてさ、何もポイントもなかった、え、なんで今いきなりジップをカチャカチャやりだしたの、何の、違う、どういうこと、どういうこと、何、ほんまに俺も無意識やって、マジで、何、なんか急にポケットで突っ込んで、そう、ジップをあったから取り出してなんか急に無自覚で、もう嫌や、矢之助もお前も、もう嫌や、変なやつしかおらん、めっちゃ無自覚で、矢之助もお前も北川さんも、いや変なやつしかおらん、すいません、すいません、これね、あの、誕生日プレゼントもらったんですよ、このジップ、あ、そうなんだ、あの、サスケと、坂本と、あの、コーンに、初ジッポーじゃん、初ジッポーだから、まだ全然慣れてないけど、使ってるっけ、そう、使ってるけど、うん、なくすの怖いな、俺結構ライターめっちゃなくすからさ、いや、なくすね、結構ジッポーは、うん、気をつけろ、そう、怖い、バスジッポー、いいね、バスフィッシング、さあ、何から乗りましょうか、うん、うわバンジー行きたいです、バンジージャンプに、バンジー行きたい、挑戦、うん、いい、バンジーで全然いいよ、うん、一発目バンジーも俺も頭おかしいことになるから、いや、そう、ちょっと待って、ごめん、俺何も考えて言ったけど、うーん、ええわけないやろ、バンジー、おい、遊園地、まず何やねん、バンジーって、でも一発目ってもうコーヒーカップぐらいかな、でもそうか、バンジーって遊園地あるとかあるか、バンジーはある、あ、そうか、一発目やろ、一発目っぽいのがないな、俺なんか、うん、まあジェットコースターは一発目でもいいんだけど、まあこう、うん、そうね、ジェットコースターって結構一発目あんま乗らへんから、乗る乗る、全然乗るし、一発目、うん、バンジー観覧車ないかな、さて、どこから、でも矢之助やから考えて、矢之助はバンジーバンジー、僕たちは常に挑戦者です、乗り気や、行きましょう、めっちゃポイントがあったんじゃん今、すげえ、あ、スキンシップやったもん、できたのに、まあ、壁が高ければ高いほど燃える、それが僕たちのチャレンジャー魂です、あれなんかめっちゃ、あー、いったいった、すげえ、めっちゃおもろいやつ、あ、こんなん好きなんや、結構、もしかしたらめっちゃおもろいやつ、こんなものが世界に存在した、まだまだ知らないことは、まだまだ知らないことはある、そうよ、だって慣れててあんな言ってるのやつ、チャレンジャー魂やから、なるほどね、チャレ玉よ、おお。お、これは賛同していこう、このスリル、ね、癖になりそう、え、もう一回撮りましょう、え、もう一回行くの、マジめっちゃいいやん、あ、スキシップ、スキシップ、いけ、これどうやってやるって、間違えた、見えましょう、どうしました、いけ、スキシップ、おっと来た、もう一回やりましょうよ、ええ、もう一回やりましょう、なと、なんかボタンある目の下に、ほくろや、やめろやめろ、お前おい、いい気持ちはしないな、えめっちゃハート出てたで、ハートめっちゃ出してから、だからいい気持ちはしないな、有意義な一日でした、あれ終わった、どうもありがとう、終わってしまった、タコさん、タコさん風船持ってる男の子、うまい、かわいい、それそれじゃないよ、え、今何これ、割れるカリカリすな、風船割れるこれカリカリすな、指リアルならおもろいな、カリカリすな、お前指リアルやな、なんか嫌やな、何これ、なんか嫌やな、お前こんなリアルに動いてたっけ、この指、やめろやめろ、おそこ、また来ましょう、
え、どういうこと今の。タフさんウインナー触りすぎて、うん、もう観念して観念してる。なんでハートが出るの今ので。おお、よかったよ。うう、結構いい感じじゃない。それではここで失礼します。現地解散。厳しい。現地解散。この時の顔マジで怖い。急に厳しい。目つきになった。マジで怖い。暗殺者の目になる。急にゾルディック家の。でも楽しんでくれてた気がするね。これ誰だ、ほんまに矢之助、うん、ゾルディックじゃん。誰や。そういえば私、バレンタインデーが近いのにチョコレートの準備してない。お前ちょっとお店に行ってみよう。あ、優先しよう。優先、優先な、優先して作ろう。うん、うわすごい。あ、そっか、もう既製品をあげるの。手作りじゃないね、この感じ。うん、どうしようかな。選択肢。さあ行こう。高級チョコを買おう10リッチ、ギリチョコを買おう1リッチ、やっぱり家に帰ろう。まあもう高級チョコしかないんじゃないですか、これ賞味。ギリやもんね、これ1リッチ。ギリは意味やから、10リッチあったっけ。1リッチの本命でもいいと思うよな。そう、 なんでギリ、なんで値段だと思ってるんやろな。まずそこがちゃうのにっていう。まあ10あったと思うね。うん、10行こうか。10行こうか。あってくれ頼む。うわ、でもあげる人によっては。大地くんどうなんだろう、高級チョコ。これ頭の中のセリフ。高級チョコを買いました。そうよ、頭の中。高級チョコを私は買いました。あ、もう1丁いける。うわ、マジか。行く、買えるんやったら。まあいいですね。あ、でもそれがお前バレてとかは変なことになって。ギリチョコを買いました。それお前さ、バレたりしたらちょっとややこしくなるんちゃう。いやー、バレてもね、大丈夫でしょ。うん、え、手作りもあるみたいな書いてるで。あ、家に帰るから手作りだったんかな、もしかして。あ、違うわ、誘ってくれてたけど。え、誘ってくれ、俺聞いてないとこっちに言ってくれよ。そういえば、ミジルとヒカルが手作りチョコを一緒に作って誘ってたけど。けど、あ、あるやん。作っちゃいますか。行きましょう。え、あの10リッチはどうすんの、うん、溶かすんよ。え、あれを取るとかするの。優先でしょ、そういうもんでしょ、チョコなんて。そういうもんじゃない。そういうもんでしょ。既製品は溶かさんって、絶対に。え、どういうこと。既製品は溶かすでしょ。既製品は溶かさないよな。板チョコとかを溶かしてやる。板チョコって既製品じゃない。板チョコも一応既製品やけど、うん、あの10リッチとかのやつ高級。それでも高級やつ溶かした方が高級、うん、絶対中になんかフランボワーズのソースとかも入ってるから溶かしたらめちゃくちゃなんで。美味しいんじゃんそっちの方が。美味しいんじゃんそっちの方が。高級チョコを優先するの、うん、これ優先するの。高級板チョコなんから、もしかして。わかんない、高級。まあまあいいんちゃう、なんちゃう溶かしたら。でもそういえばっつったもん。めっちゃ立派なキッチン。なんかな、分からん。いや、スタジオちゃうこれ。スタジオかこれ。スタジオ感やってんじゃん。スタジオ感強いな。めっちゃ。むちゃくちゃスタジオ感強い。あ、来たみたい。来たみたいっていうのは、え、私の家か。あ、ほんまや。ほんまにや。ボンジュールマーリー。ボンジュールマーリー。わあ。あ、え、金と銀のさ。お揃いや。お揃いの、なんていう、タブレット、なんていうこれ。ワッペン。コサージュ。コサージュか。分からんけど。ブローチ。ブローチ。うん、缶バッチ。缶バッチじゃねえよ、それだけわかる。俺他全然分からなかったけど。金と金、銀と銀、銀と金。おお、それじゃあ始めようか。よーし、スタジオ借りて。あ、ゲームや。おー、ゲーム。 LR ボタンで好きなベースチョコを選んでください、うん、決まったら、丸ボタンかベースチョコ決定をタッチします。はい、ほん、ま、待って、今何て言ってた。じゃあもう一回、もう一回、もう一回、さっきの言ってたやん、全部。あ、ベースチョコだ、ベースチョコ、オッケー、ベースチョコを選んでくださいね、こうやって、オッケー。で、通常トッピングは丸が立って飾ることができます。生クリームとチョコペンは中押し移動で線もかけます。なるほどね。なるほど、はいはいはい。トッピングは回転させることができます。スペシャルトッピングは1つ選択肢から配置します。面白。スペシャルトッピングは1つってことな。チョコレートを完成すると属性がつきます。出来上がったチョコを廃棄して3回まで作り直すことができます。おい、廃棄、廃棄廃棄して、廃棄ってしっかり書いてある。オッケー、オッケー。お前、これお前のセンスめっちゃ問われんで。任せて。ベースのチョコを選びましょう。あ、めっちゃある、12個ある。黒。うわー、え、ミチル、ミチル、キルマの妹、何かみたいになってるやん。弟が知らんけど。何か、何かみたいになってるやん。何かって言われてるっけ。あるか、え、あるかか何かやろ、確か。え、何かみんなルーじゃない、あれ。え、みんな真ん中ルーじゃない。あ、確か。あるかか、イルミとか。あ、そうだ、あるかと何かじゃなかったっけ。何かって名前やった、そんな名前だっけ。え、確か何かだったんだけど。なんで2位なの、そいつだっけ。いや、別に決まりはなかったんやろ、そもそも。どうなんそれ、何をしてんのそれ今。あ、ま、ベースドーナツもある。うーわ、誰にあげる、そもそもこれ。大地でも、大地にあげるのかな、うん、まあ、大地かな。大地にあげること、だってそれをさ、女が作るときにあげれるかな、なんか
考えへん。あげようと思って作るんだから、とりあえずは。いや、ごめん、ゲームとして。もうゲームしか考えないで。ゲームしか考えないで。会えるのかどうか。ゲームしか考えないで。大地白い髪やからホワイトチョコええんちゃう。俺ホワイトチョコ好き。でも大地っていう名前やから。うん、白羽、ホワイト。あ、行くか、じゃあ。うん、ホワイトチョコ。まあ、でも俺も白好きやから、結構。何行く？わあすごい。すごいね。これはあれめっちゃセンスある、ね。あのベースの絵合わせてほしいな。うん、何のベースね？俺黒のハート選んだみたいになってるけど。そうやな。まあまあ、合わせてほしい。今から多分、うん、大丈夫。それ選んだらさ。巻きチョコ。巻きチョコ。巻きチョコ？巻きチョコでーす。嘘。大丈夫かお前センス。うん。その回転できるかやった。回転できるじゃん。回転なる。あそうそうそう。うん、あ、いいやん手紙みたいにして。こっちかな。お前家みたいにすんの危ねえな。巻きチョコ。あ、いいやん。巻きチョコいいよ。あ、おもろい。見た今、残り8個って書いてたで。なるほど。うん。ここはまだは。ちゃう、これは50個やったわ。いかつ50個残り。うん。どういうこと？え？あ、そこの外側の部分もココアパウダーでってこと？そうそうそう。美味しいんかな。いいねえ、うん、これすごい、めっちゃできるやん、しっかりねえ、しっかり作れるよ。すげえ。あ、マシュマロ、マシュマロはね、ちょっと甘すぎるか。カビみたいに食べてるよお前さカビみたいってでも、カビが生えてるけど、うん、巻きチョコが抑えてくれる。巻きチョコが抑え込んでるからカビのとこはだから、あの巻きチョコの外側は食べないでって言って渡してそうです、うん、そこ目の前で切って渡すのもありかもしれない。カビも食えるからな、ほんでな、そのブルーチーズとかあるからな、青カビチーズみたいなあるから、いけるいける。あ、抹茶ハートチップ、あ、ええやん。あ、いいやん、緑がかわいい。緑青ね。うん、お前端っこ好きやな、端っこ埋めるの。あ、難しい、うん、オッケー、いいね。で、あとちょっと絵も描いちゃおうかな。チョコペン、あ、いいね。ブラック、ブラウン、ブラック、ブラック。多分レッドはあれやもんな、ピンクか。ピンクはイチゴ味なのかな。これね、動かすのちょっと難しいねんな、うん、なんか、そうだね、縦横しか動いてない。そうだな、さっき描いてたら。うわ、チュイチュイチュイ。あ、まだギター描けるわ。おお、え、大地いいよ。うん。うん。あれ？お前大胆。大スチやったのに、大チみたいに大スチっていうのやった方がいいよ。多分なんだろう。まあ大好きかと思ったわ、ごめん。あ、大土は危ないね。チョコに変えられるとな、あ、よくないかもしれない。大土ってあの、あんまり、大地にかけてると大地専用、大地専用の大土かもしらんけど、あんまり文、あの、なんていうの、文字で見たくないな、大土。なんかまだ言われた時はまだ嬉しいかもしれない。大土。かわいいね、大土。あの、文字で見ると途端に冷めんねん、大土って。オッケーできました。あ、え、今何置いたお前、ね、何これ緑ちょっと。あ、スペシャルトッピング1個だけ置けるって言ったやつ。え、スペシャルトッピング、スペシャルトッピングよお前。うわー、これは大事なんかもしれん、もしかしたら。優勝旗のマジパン、大地が好きそうな、大地分からんな。そのまま甘いも好きじゃなさそうなの。でけっスペシャルトッピングでかーそれ何だお前。ハッピーウェディング、あ、じゃあバレンタインか。ハッピーバレンタイン、バレンタイン、クールやって、クールやわお前。よーし、オッケー、いき、これでいくのも作り直さず、これでいく。ダイスって言ってもやばいってお前。いいぜこれは。だから何気にあのさ、その端っこの緑の3つなんで、ちょっと気持ち悪いじゃん。何なのあれ。でも森かも出て、森の中でアンモナイトがアーモンドに、じゃあ海やろアンモナイト。ダイスって言ってるのを見に来た大丈夫か、カビをお前巻きチョコが押さえつけてるみたいな。カビがすごいのよ。かっこいいね。かっこいいね。クールなチョコで美味しい。あ、でもクールってなったよ結局。うん、クールは正直いいかもしれない、大地には。そうね、うん、
クール狙おうと思っても難しいよ、チョコのクールって難しい。いると思う。いると思う。大好きチョコ。大好きチョコな。よし、完璧にできたみたい。完璧じゃない、上手にな。上手に。上手にできたみたい。完璧じゃないよ。え？完璧にできたみたい。完璧って言うけど、完璧じゃない。完璧にできたみたい。そう、自分から見て右側？どっちか分からんけど。見て。さあ、どうしよっかこれ。いや、行きましょうよ。え、どういうこと？いや、そのまま行っていいのか。迫ってるってこと、時間が。どういうこと？違う、そのまま火を。うん。なんか何かしらの、あ、なんかでもできるやったらやろうや、どうせやったら、あ、もしかしたらデートになるかもしれんから服買いに行く、リッチの27、服はもういい、なんでもう買い物ええって、お前な、なんでよ、前なんか多分収録の配信かなんかで、ね、うん、もうええって買い物マジでみたいなコメントで溢れてたから、あ、そうなの、え、そうマジでもう買い物一回出てくれ、マジでも見てられへん、買い物、買い物みんな好きじゃないんや、買い物行き過ぎてる嫌なんや買い物これじゃあ、いらんのよ、電話は多分来週の予定とかを立てるだけやから、うん、うん、まあ、買い物楽しいかと思ってた、記者活動でもしようかな、いや、それかバレンタイン前日やからめっちゃ寝て、うん、ギンギンの状態で迎えよう、バレンタインよし、全く眠くない状態で、さあ、14日飛び込みますか、今日女の子の一大イベントに飛び込みますか、ね、正直さ、あ、もしかしたら1位か、女の子にとって、うん、一大イベントランキング1年で1位、バレンタインって、クリスマス女性発信ではあるな、完全になんかクリスマスよりこっちか、ちょっと付き合ってからまた変わってくるかもしれんと、付き合う前やからそう、ね、こっちかもしれんな、1位じゃん、ほんまに、確かに、っていうこと、2月っていいよな、その、うん、4月とかやったらさ、その入学したてでよう分からん、チョコ、キャット持ってきて、2月ってちょうどいいかもな、いろいろ卒業前とか、そうそう、一枚とかに持ってきたな、バレンタイン、うん、持ってきたよ、喜んで、大丈夫、3つ持ってきたな、マリーの気持ちをたっぷり込めたじゃない、10リッツだと1リッツだと、あとマリーに必要なものは勇気、ヒカルたちも応援してるよ、ありがとう、うん、ギリチョコは誰に渡そうかな、まあ、やっぱあるね、うん、全員選べる、あ、めっちゃ選べるやん、おい、大地くんも選べるやん、オッケー、うわ、これってさ、もしかしてさ、ギリチョコ大地くん選んだらさ、もう次選べへんのかな、絶対無理やと思う、あ、無理なんか、絶対無理やと思う、あ、じゃあ、うわー、ギリチョコな、1リッチや、1リッチ、1リッチだ、まあ、先生か、まあ、イクくんか、ヤノスケ、まあ、ちょっとプラン立ててもいいかもな、じゃあ10リッチの高級チョコ誰にあげるんやとか、矢野助ギリチョコ、あれお前ちょっと矢野助ありになってきてるやん、うん、さっきの、いや、じゃあ一緒に二人で遊園地まで行ったのに、うん、ギリチョコ渡すのがおもろくなってきた、だいぶおもろないよ、別に遊園地行って楽しんでくれて、まあ何もなしからちょっとは出てきてないですね、やっぱギリレベルではなってる、いや楽しかったもんな、確かに、うん、遊園地も、はい、はい、目が怖いんやん、このゾルディックの目が、これバレンタインのチョコ、これはいいですね。これはいいですね。ありがとうございます。ありがとうございます。ヒエ君絶対めっちゃもらってるからな。これはいいですね。ありがとうございます。これはいいですね。ああ、まあこんなもんだよね。まあこんなもんだよね。違う違う。まあこんなもんだよね。これはいいですね。もうおかしい。だいぶおかしいでお前。これはいいですね。発言としてこれはいいですね。さあ。さてと、高級チョコは誰に渡すの、高級チョコな、来ました鹿島くん、先生、なんだの先生、あの表記先生先生って、なんでなの、先生、あ、アドナ、アドナか、アドナか、先生の高級チョコは、うん、ほんまやな、あげんかったらよかったレベルやな、これもうマジで、これあげんでいいんちゃう、これはいいですね、いや、お前さ、うん、あ、せっかく手作り作ったから、そういや、俺はでもせっかく10リッチ買ったんやから、うん、誰かにあげてほしいけどな、でも風間くんとかもあげれへんで、変になんで手作り他の人にあげてるんやってなるし、そうやったらあげん方が絶対いい、うん、何の差ってなるから、高級チョコとその手作り、どういうことってなるから、いや、そんなことはない、そこの、うん、ね、俺、だって高級チョコもらって、うん、あの子手作り他の子渡してたみたいやでって言われたらめっちゃへこむんだよ俺、それがドキドキすんねん、結局ずっと考えんねん、うん、このドウマイのことをずっと考え始めるね、うん、やったらない方がよくない、いや、そんなことはない、
だってあげて、例えば風間くんにここであげない、うん、大地くんにあげたら大地くんも ありがとうで終わるかもしれん、うん、でもなんか風間くんに高い帳あげて俺に手作りどういうことやってなってもやもやしてなって気になんねめっちゃ大地くん用にそうやって風間くんはもう餌みたいになってもらうと思う、ただいや分からん、それも風間くんも俺に高級チョコでなんかバイト先の人に手作りで、風間くんも気になると思う、あげなくていいよーって言ってるねあ、でもタコだからバレないっていうのあるよ、タコだからバレないあげなくていいよって言ってるね、いや、行って行こう、開けちゃおうか、じゃあ、うん、じゃあ風間くんにあげよう、ほらバレないって書いてる、で、風間くんは高級チョコ絶対喜びはせんと思うけど、普通にそう、だから別にいいね、これもギリみたいなもんやね、それはいいの、うん、それでこれもギリみたいな、ぶち切れられるかもしれん、逆にやっぱり風間くん高級チョコですよ、風間くん、うんうんうん、やっと来たな、やっと来たな、やっと来たなやっと来たなやっと来たな、イケメンやなクラスの真ん中で、やっと来たな、漏れてるな、こいつめっちゃもらってんちゃう、でももらうかで、ね、渡すかどうかで考えちゃう漏れてんな大丈夫か、うん、これ高いんじゃないか、いつもお世話になってた、確かに、うん、お世話はしてるな、確かに、どっちのセリフ確かに1リッチさ、1000円ぐらいって言ってたよな、うん、1万高校生投げたらえぐいよ、じゃあ1万のチョコ、おもり代としてありがたく頂戴いたします、おもり代ってどっちがおもりしてると思ってんのお前ら一緒のペースで歩いて帰ってあげた、お前チャリティーの司会まだやるって言ったら背中押してあげないんだよ歩いてくとき背中押しながらいかん、ありがたく頂戴しますぐらいの感じだったね、うん、だから結構軽かったな、まあ、うん、いいんじゃないですか、張り切って作った手作りチョコはやっぱりあの人に渡そう、先生ー、違う違う違う、やめろお前、あぶれお前、あぶれほんまに、あぶれ、マジでね、マジでねマジで頼むよ、あぶれ、行こう、行くぞ、白羽大地くん、でもこれ行かなと思った、受け取ってくれるかな、放課後出しに行こうと、おーし、完璧、完璧ルート来た、バイトしてんの、俺たちのホーム、お、バイトしてるってことはバレンタインに彼女いないんじゃない？シュラハネくん！シュラハネくん、おい、どうした？コゼちゃん、俺に何か用事？関西弁、そうか、どうしたん？俺に何か用事？ずっと国家斉唱のポーズ、うん、捧げてんの、そう、シュラハネくんに用事、なんか約束してたんやったっけ、うん、そんなじゃなくて、そんなじゃなくて、これチョコレートもね、持ってきたの、あのバレンタインの、さあ、俺に、やったー、かわいい、ただ怖い、これ手作りのリアクション、怖い、怖い、怖い、これって手作り、あっ、あ、これって手作り、あ、何これ、どうした、どうしたの、大丈夫、うん、超苦手なもん入ってて、超苦手、超苦手な、ちょっとってからかな、ちょっとの方かな、お前もしかしてアーモンド、カビやろアーモンドクッキー、抹茶、抹茶かな、うえ、なんやろ、カビやろ、お前ココアパウダーが苦手あ、カビじゃないよ、ココアパウダーだよそれ苦手、みんな苦手だもん、何、アンモナイト、けど、大丈夫や、鼻つまんだら食べられるやろうし、最悪、おおきに、どれ、どっちにしても、どれどれが、どれが無理やった、で、こいつ、いい男ちゃうで、どれが、言わんで、これ、いい男、ここで鼻つまんだら食べられるやろうし、なんかこれは、いい男じゃなくてもいいね、うん、これは別になんでよ、可愛らしさが勝ってるから、これは可愛らしくね、だってそこまで引っ張ってくれという要素は別に求めてない、うん、俺大丈夫、けど大丈夫や、鼻つまんだら食べられるやろうしこれはこれでプラスポイントよ、別にほんまに、うん、これはこれでプラス、めっちゃ苦手なものがあったショックやろうな、どれやろう、な、こんなんでもノーヒントすぎへん、でも抹茶ちゃう、抹茶か、もしくはチョコか、ノーヒントすぎへんか、これ、うん、ホワイトチョコじゃなかったんかもしれんなっていう、まあ、ちょっとノーヒントやな、確かにすごいな、でも、来年は、うん、どれかわからなくてもできんかった、今日使ったやつ全部使ったんかよ、来年はもうなるほどね、覚えとかんと、あれ、あそこにいるの風間くんだよね、やばっ、おバレたかな、
一緒に帰ってもらったらもう次の日行ってるかこれも次の日行ってるか。あ、そうなんですか。そっかそっか。なんだ、それする、まあ、あとこのシチュエーション俺たちにとって特別だろだから特別、まあ、時間がな、時間が薄い、所要時間がな、所要時間が特別ってすごい長いからね俺たちは付き合ってあげてんねんこっちが長いの。これってショートカットのために、うんうん、土手の斜面を進めてるわけじゃない土手の斜面止まってても進めるからさーってずっと行ってるわけじゃないめちゃくちゃ高い土手やん何これ、これ並んでたんやこの土手、隣町までなんか行ける土手じゃないそうだね、鐘の音はあの時一回だけだけどさ、あったな、鐘の音。お前と二人で下校してるとまたなんか起きそうな気がする。そうか、なんか起きてほしくてめっちゃゆっくり歩いてるのか、もしかして。いや、嫌やな、そんなやつ。なんか起きてくれへんかな。何かって何？なんだろうな。だろうな。まあ、いいこと。風間くんやっぱ素敵やな。これ、いやでも風間くんもね、ある程度無視を、無視というかそこまでしてなくてもやっぱこのルートというか、こういうシチュエーションになるんやな、絶対。うん、まあやっぱ風間くんがこっちのこと多分気あるから。ああ、そうね。うん、まあ、こっち。いいこと。聞こえたのこっちだと思うんだ、俺。え？来て。何？え、俺の小学校の時の友達の亮太これ。じゃあこいつやろ。この平間亮太や。平仮名表記の亮太は。お前の小学校の時の友達入ってこん子で。亮ちんじゃない。俺。亮ちんだけど。お前亮ちんやったの友達。うん？ん？風神。え？聞こえたよな。聞こえた？何が？え、何が？え？小学生の風間くん？え、二人とも聞こえた。え？あの時の俺たちに会えたりしてな。あ、行ってみようぜ。今。え、どういうこと？怖いんだけど。何それ。行ってみようぜ。ロマンチッキー。え、今から？え、これ急展開じゃん、結構。マジ？でも不思議。本当に昔の風間くんの声みたいだったな。うん。あ、なるほどな。あ、誰か子供が多分喋ったんやろうけど。かな。声が似てたみたいなことかな。すごい。行ってみたのかどうかわからないけど。行ってみた。いや、そう、行くっつってもう、うん、まだ行ってる最中から。いや、そらお前さっき行っても、先帰るねっつって。いや、私一回学校行ってくるよ。学校行って、放課後また合流してる。あ、ね、今日は休みだった、風間くん。一回学校行ってくるねっつって。あ、それでも全然間に合うから。日曜日だからいいんちゃう。あ、なるほどね、うん、日曜日だから、よかったよかった。さあ、お時間的にはもうそうなんですね、はい、なるほど。ということで、うん、バレンタイン編が、いや、進んだんちゃう今日結構。ちょっと進んだかな、まあ、ね、買いも行ってないからね。何月何日からスタートした今日って。1月30、うん、あっ、だいぶ進んでる。1ヶ月も進んでないよ。あんま進んではないかもしれないそうなんや。帰省。オッケー、セーブもね、さあ、セーブして。あっ、バイトの画面になった、下。あれ、え、近くなってる距離が。これはほら、でもう明けを見てみてみて、ほらほら近くなってる距離。うわぁ、2人で「オラオラ」って言ったらぶつかったんだよ。あ、へーってぶつかって、オーライオーライオーライぶつかって、目に入ってるわ、手。あ、手、目に入ってる。オーライオーライ、あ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 、そんなジャンガジャンガみたいになってない。まあね、進みました。そうで、そのドキメモ、もうラストまでの長時間配信もやる、もうやりたいんやけども。はい、やりたいですよ。ない。何が？時間。時間がないんよ、本当に。時間をくれ、俺たちに。二人の空きがないな。どっか取ってくれへんかな、もうマネージャーに言って。そうね、マネージャーに言うか、もう一日仕事として。うーん、取りますか。そうね、まあ別にその一日中じゃなくてもいいのか。一日ってかかるんだもんね、別に。一日はどんぐらいかかると思いますかね、これやろうと思ったら。これラストまでやったら多分、うん、何時間？8。まあでもそれでもし終わらんかった時、うん、あれだから、その後のスケジュール入れん方がいいか、どっちにしても。そうね、しんどいし。8。じゃあそうっすね、何時から？朝。朝6時からやろう。おかしい、見えへん。え、見ない見ない見ない。6時からこれ見へん。誰が見るこれ6時から。でも一番盛り上がるであろう、うん、ラストを、うん、そのゴールデンタイムにやっぱしたいから。ゴールデンタイムっていうのは何時？昼2時。どこがやねん違う、まあ、今から買い物できるやんじゃあゴールデンタイムが10時半になるようにする感じにして。10時半になるように。まあ、じゃあお昼かな。1時ぐらいから始めて、お昼の、だから、まあ、あの家事とかある方も見れるように、12時のお昼タイム超えた1時、うん、1時から始めて、うんうん、10、
8時間だと9時とか21時とかになっちゃうね。か、そうか、そうね、1時、まあ、2時スタートでもいいか、2時でもいいかもしれない。2時スタートの10時終わりくらい目指して。でも8時間かかるのかな、本当に。いや、俺、まあ、もっと早く終わる可能性もあると思う。なるほどな。もちろん結構サクサクやってしまうと思うから、それでやるときって多分何時がいいとか、ちょっとだけアンケート取る。アンケートというか、いや、もう無理無理、もうこれ意味ない、このコメントだけの、このコメントだけの意味ない、うん、意味ない、これはもうそれぞれの意見をただ言うだけやから、もう全く意味がない、意味ないか。うん、OK、じゃあこれまた考えていきましょう。うん、うん、じゃあ2時とかにしますか。今日は一旦ここで OK、じゃあ2時ぐらいから、うん、まあでもどっちがいいよな、多分休みの日が。うん、その辺をちょっとマネージャーに言ってみましょう。はーい、はい。あ、最後イラスト出てますよ。うん、あ、ありがとうございます、誕生日。あ、そうなんですよ。なんかね、今回の誕生日、なんか、なんとかな、誕生祭みたいな、なんか変というか、うん、ハッシュタグつけてみんないろいろ書いてくれたんですよね。生誕祭、生誕祭、うん、そのうちありがとうございますということで。嬉しい、よかったね。おー、すごい。あ、こっちのイラストも可愛く、いいね。うん、猫ちゃんとウサギちゃん、へい、うん、にゃんにゃん、よいしょ。これはね、何やってるとこだろ、俺。おー、あ、連打っていうとこだ。連打、あ、なるほど、連打を多いね。うーん、いろんなイラスト、まあ、ありがとうございます。この2週間分溜まってたもんね。はいはい、次イラスト。おお、あら、可愛らしい点。みんなこのおしょう衣装、おしょう衣装いいね、確かに。おしょう衣装めっちゃいい、揃える、おしょう衣装。この配信の画像もないのに。おしょう衣装、おしょう衣装に毎回着替えて、衣装に着替えてやってみる。ありかもね、いいね。確かに。北川さん、でっかい木魚のコスプレしていてもらっていいですか。で、何かあったら北川さんを、こらって、北川さん声で、ポク。ポク。ポク。いいね。ポクっていう。素晴らしい。ということで、はい、久しぶりでしたけど、うん、付き合っていただいてありがとうございます。遅い時間。本日のゲームネームツアーはここまで。また見てね、生身生身バイン。Dash!